車検対応マフラーコルバッソ TIR プラスのご案内です。性能向上、軽量化をコンセプトに開発。パワーは純正マフラー時より 9.3 馬力アップ。純正マフラーより約 22% の軽量化を実現。テールエンドは鮮やかなチタンテール。出口の口径は 114.3 パイです。地上高を考慮したスリムサイレンサーと専用設計のレゾネータを装備。絞りを使用しないストレート構造で排気効率を高め、パワーアップを実現しました。テールカラーは3色より選択可能です。マフラーサウンドを聞いてみましょう。純正マフラー時をチェックします。ここからは TIR プラスのサウンドです。ここでパワーテストのデータを見てみましょう。
次は走行音です。峠での走行イメージです。